今日はニンニク塩麹を使ってローストチキンを焼いていきます。皆様こんにちは。発酵菌活生活で7キロダウン、快適生活を送っているママの発酵キッチンのおいちゃです。私のチャンネルでは体質改善、免疫力アップ、ダイエットにお役に立つ情報や日々の生活に発酵食品を取り入れ、体に優しい無添加の発酵調味料作りとそれらを使ったレシピを紹介していきたいと思います。今日はニンニク塩麹を使ってローストチキンを焼いていきます。それでは材料の紹介です。骨付きもも肉 300g、 ニンニク塩麹大さじ1、ブラックペーパー少々。骨付きもも肉の骨に沿って切り込みを入れていきます。これは最初から切り込みが入っていました。余分な脂身をカットします。それと皮目の方に2本切れ目が入っていました。皮の方は切れ目は入れない方がいいです。皮の方には味が染み込むようにフォークで刺しておきます。ジップロックに入れてニンニク塩麹大さじ1、ブラックペッパーを少々、揉み込んで一晩寝かします。付け合わせのエリンゲの下処理をします。次に塩コショウ少々、あと小麦粉を振っておきます。エリンゲにチーズを乗せて豚バラで巻いていきます。エリンゲの一本焼きって今まで作ったことはなかったんですが、先日テレビで美味しいとやってましたので今日は作ってみたいと思います。巻いたエリンゲに塩コショウしていきます。ここにアルミシートを敷いてエリンゲを焼いていきます。乗せてから火をつけてください。全面に回しながら焼き色をつけて焼いていきます。麺焼けたら蓋をして蒸し焼きにします。おいしい。骨付きもも肉を焼いていきます。アルミシートの上に骨付きもも肉を置いて、皮目を下に置いて焼いていきます。焼き目をつけていきます。4分くらいですね。焼き色がついたら裏返します。お肉から余分な油が出てきたらペーパーで拭いていきます。タレを合わせておきます。醤油麹大さじ1、みりん大さじ1、お酒大さじ1、シロップ大さじ1、合わせタレをチキンに絡めます。蓋をして弱火で7分蒸していきます。途中時々タレを絡めます。裏返し絡めます。照りが絡んだ頃合いを見て出来上がり。裏返し絡めます。照りが絡んだ頃合いを見て出来上がりで、上からタレをかけてください。
ブロッコリーとレタスを敷いて、はい、出来上がり。試食コーナー。今回は骨付きもも肉を探すのに時間がかかりました。今回は骨付きもも肉を探して6軒目でやっと購入できました。クリスマスに買おうと思っても多分ストアなんかにはないような気がします。骨付きではなく普通のもも肉や手羽先、手羽元、どこの部位でも簡単にできます。本来やオーブンや魚焼きのところで直火で焼いた方がいいみたいですが、私は毎回フライパンで焼いているもんですから、今回もフライパンで焼きました。一口目かぶりつきましたが、柔らかくてとても美味しいです。切り口のところも綺麗に焼けてていい感じです。あと付け合わせのエリンギの一本焼きは、前日テレビでエリンギを一本丸々焼いたらすごく美味しいって言ってたので今日試してみました。エリンギの食感と水分が多くてとても美味しかったです。見た目はちょっと悪かったけど、とても美味しいローストチキンができました。皆様もぜひ作ってみてください。ニンニク塩麹に前日漬け込んで、当日クリスマスの日に焼くだけ、簡単でとても柔らかくて美味しいです。皆さんもぜひ作ってみてくださいね。最後まで聞いてくださってありがとうございました。チャンネル登録まだの方はよろしくお願いいたします。リクエストや質問はコメント欄にお寄せください。 SNS も始めたばかりです。いいねとシェアをよろしくお願いします。また来週も見に来てください。来週は電子レンジでオニオンスープを作っていきたいと思います。また来週、バイバイ。